まもなく3番線に快速栗浜行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は15両です。まもなく3番線に快速栗浜行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は15両です。3番線ドアが閉まります。ご注意ください。当駅では終日禁煙となっております。皆様のご協力をお願いいたします。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の3番線の電車は7時22分発快速東京行きです。危ないですから黄色い線までお下このがりくださ電車は15両です。い。この電車は15両です。まもなく4番線に快速成田空港行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車はまもな15両くです。3番線に快速東京行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は15両です。まもなく3番線に快速東京行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。4番線ドアが閉まります。ご注意ください。3番線ドアが閉まります。ご注意ください。
3番線の電車は7時28分発快速東京行きです。この電車は15両です。まもなく4番線に快速君津行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は15両です。当駅では終日禁煙となっております。皆様のご協力をお願いします。4番線に快速君津行きが参ります。この電車は15両です。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。4番線に停車中の電車は7時32分発快速君津行きです。発車までしばらくお待ちください。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は15両です。
JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。4番線に停車中の電車は7時32分発快速君津行きです。発車までしばらくお待ちください。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の3番線の電車は7時35分発快速東京行きです。この電車は15両です。当駅では終日禁煙となっております。皆様のご協力をお願いいたします。4番線ドアが閉まります。ご注意ください。ありがとうございます。今度の4番線の電車は7時37分発快速津田沼行きです。この電車は15両です。3番線に快速東京行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は15両です。まもなく3番線に快速東京行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は15両です。
利用くださいましてありがとうございます。今度の3番線の電車は7時38分発快速逗子行きです。この電車まもなはく15 4番両です。線に快速津田沼行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は15両です。まもなく4番線に快速津田沼行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は15両です。まもなく3番線に快速逗子行きが入ります。危ないですから4番線ドアが閉まります。ご注意ください。この電車は15両です。まもなく3番線に快速逗子行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は15両です。3番線ドアが閉まります。ご注意ください。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の3番線の電車は7時44分発快速逗子行きです。この電車は11両です。ホームの新小岩寄りには止まりません。